じゃあこんにちは、長野インターネット局と申します。百鬼夢ひなの人形師飯田道香と申します。飯田さんこんにちは。こんにちは。今投資の練習ということで大変お疲れだと思うんですけども、一言ちょっと今日の感想などをお願いいたします。はい、明日の公演に備えて、はい、今本番同様 の、はい、リハーサルをさせていただきました。これ、はい、飯田さんは、まあ、今ここ飯島町に来てるんですけども、飯田さんは本名なんですか？はい、本名です。あ、なんか飯田市に近くなんで、なんかそういうお名前を作ったのかななんて思っちゃったんですけど。よく言われますけど、本名です。あ、そうですか。この人形師として、活動されてもう何年ぐらいになるんでしょうか？97年からなので17年過ぎたかなっていう感じですね。17年なんですね、はい、長いですね、なかなか。そうですかね。はい、こういう、公演をどういうジャンルに分かれるんでしょうかね？人形劇とも違いますし、はい、ちょっと等身大の人形を使ったこういう演舞っていうのは、はい、このスタイルっていうのは私の師匠しかその時やってなくて、師匠が他界したのでちょっと他には同じようなことされてる方はお見受けしてないですね。まあ、幻想的な曲に乗って、まあ、何とも言えない内容なんですけども、その師匠さんっていうのはちょっとじゃあ簡単にご紹介いただけますか？はい、簡単には難しいですけれども、はい、こういった等身大の人形を使って、はい、師匠は主に男と女のこう情念世界をテーマにして、はい、ヨーロッパの方で数多く公演して招待されて、うん、そうですね、ヨーロッパを主に海外の方に公演に行っておりました。師匠さんのお名前はフルネームで？あ、岡本芳一と申します。芳一さん、長野県の出身の方なんですか？いえ、広島です。あ、広島。はい、じゃあは初めてその岡本さんと出会いは長野ではなかったんですか？私は鹿児島の出身なんですけれども、はいはいはい、鹿児島にいた時にちょうどテレビをつけたら、はい、師匠 の、 番組が全国で放送されてまして、はい、それを見て見たのがきっかけです。あ、もうその時これだと思ったんですかね？まあ、そうですね。はい、その時の印象はどうでした？もともと日本のお人形とか、はい、能面とか仏像とかが好きだったんで、私の師匠のそのテレビで見た映像の中にはそれが全部入ってる、はいと思って、それで衝撃受けて、自分の好きなのが全部入ってるこの世界は何なんだろうなっていう。で、まず何を行動を起こしたんですか？まずテレビ局新越放送に、はいはい、テロップ見たら新越放送だったん で、 そうですか。で電話して、はい、そしたらたまたまディレクターの方が、番組作った方が出られ、はいはい、に代わっていただいて、ええ、その方がその師匠ドンドロっていう屋号だったんですけど、ドンドロの公演情報を当時まだファックスだったんで、ファックスですごいたくさん送ってくださって、はい、うん、はい、どうですか、そのファックスの内容を見て？ちょうどこの飯島で桜の下の野外公演っていうのが一番近い、はい、公演だったし、ちょっと本当にでその時は師匠じゃないですけど、その岡本さんの舞台を岡本さんの拠点に見に行く旅にちょっと行ってみようかなっていうことで最初公演、うん、拠点として長野、ここでした。師匠がここにいたので、はい、私はやってきて、はい、で2010年に他界してしまったので。それ4年前ということですね？そうですね。それからどうしされたんですか？それで散々悩みましたけど、やっぱり故郷に帰るわけで、帰りたいと思わず、やっぱりここで人形師の道を志すのを決めた場所だったんで、うん、ここでその師匠の住んでいたところを、はい、
改築して、はい、ここに残って住むことにしました、うん、劇団の名前は、まあ百鬼というのは、はい、師匠の屋号が百鬼ドンドロだったんで、はいはいはい、ドンドロは本当に固有名詞で、はい、あのドンドロさんと呼ばれてたんで、 なんでドンドロって言うんですかね。それはすごい夢ひなと同じようなことです。あ、劇団名なんで。あ、なるほど、はい、何か理由があったんだろうですよね、きっと。まあ、かつては理由があったでしょうけど、そういうことは聞いたことはなかったんです。いや、あの本人は特に意味はない、はい、その当時の劇団員がそうつけたんだって言ってました。あ、なるほど。そして4年前に独立されたんですか。はい、はい、まあそうですね、一人になったんで、うんうん、百鬼ドンドロで続けるのはちょっと違うなと思ったので、うん、まあ、師匠は尊敬してましたし勉強してましたけど、でも岡本浩一の世界でくくりきれないものが自分の中にもあったので、うん、自分は自分の野望を持って、うん、まあ、それも岡本はドンドロでやってほしいと思わなかったと思うんで。なるほど。まあ、自分の野望を名乗ってそれで活動して、まあこうして今日飯島町の、公会堂で、まあ、公演明日に控えてるわけなんですけども、はい、こういう大きなあのイベントはもう何回もされてるんですか。飯島では初めてですね。あ、初めてなんですか。はい、あのこう小規模なも、はい、あの公演はさせていただいておりますけれども、うん、こういった、大ホールでは初めてです、ね、あ、そうですか。はい、小規模と言いますと、まあ、どんな感じなんですか。まあ、例えば町の敬老会とか、はい、収穫祭とか、本当に公民館で皆さんがお集まりいただく機会にちょっと催しとして出たり、うん、そういう感じですね。今投資の、まあね、あれを見たんですけども、本当に照明あり、それから音響効果とかそういったのがすごく重要な感じもしたんですけども、はいはい、そういう小さな公民館だとそういうことはないですよね、あんまり。あ、もうそういうところは一人で出かけていって、はい、照明も2灯ぐらいで自分でつけて音出していく感じです。ああ、じゃあもう全然今日と同じ演目であっても、はい、そのなんていうんですか、そういう効果っていうのは違うんですかね。あ、もう全然違うでしょうね、うん、もうこれはもう、一人演じてるのは一人ですけど、うん、あの皆さんと作ってる舞台だと思ってる、うん。人形はその、まあ、等身大の人形だと思うんですよね。でそれをこう、まあ、横に一緒にこうなんていうんですかね、演技するっていうんですかね、あのただ人形を操るこう黒子みたいなのがねいて、それでこう操るのはよくあると思うんですけども、はいはい、その対操りながらも自分でこう何か演技するっていうか、なんていうんですか、そういうの。あ、この等身大の人形を使って表現するにあたって、はい、まあ、人形にこう見てるお客さんが、まあ、はい、そうですね、感情移入していただくには、こうやっぱり一体でやるよりは人形を引き立せるための相手役として自分を登場させてるんですけれども、うんうん、はい、それは岡本さんのやり方でもあるわけです。あ、そうです特徴的ですね、うん。人形さん結構凝ってると思うんですけども、ああいうのはどこで作るんですか。あれは、そう今改築しましたけど、はい、その工房も稽古場もあります。自宅、もしかして自分で作られるんですか。そうですおお、やっぱりそのある演目をこう演じようとして、その顔であったり形であったり、まあ、着る衣装であったりとかを作っていくと思うんですけども、はい、そういう時ってどうでしょうかね。やっぱり気持ちが入るんでしょうかね。あ、いや、どんな人形を作りたいかっていうのが先か、うん、まあ、どんな物語でやるかっていうのが、まあ、この2つなんですけれども、はい、でもあのいつだって人形が主役なので、うん、そう、主役をその顔がはっきりとイメージが浮かぶまでは人形作らないので、うん、うんと、あの物語でもどういう顔の人形なのかっていうのは相当考えて、うんと顔は作ります。いろんなものをこう試しに作るってことですかね。もうずっとあの油粘土で顔の造形をして、はい、それを型取ってやるんですけど、
まあ、納得いくまでずっとやってます、ね。うん、人形の表情としてはですね、はい、その例えば目が動くとか口がこう大きく開くとかそういった人形ではないんですよね。からくりがあるのもあります。あ、あるんですか。目が赤くなったり口が開いたり、はい、化け猫になったりするのもありますけれど、はいはいはい、でも基本変わらないですね、うん、気を使ったのとかもちろん変わらないです、うん、そういった中でそのストーリーをこうアピールっていうか演じるっていうのは例えば手の動きであったり顔の動きであったり一つ一つに何か意味があると思うんですけども、その辺はどうでしょうか。意味例えばですけど悲しいという表現をしたいときに、うん、もし単純にこれが似合えばこういう振りにしますけど、うん、その表現の方法が違うと思ってその人形が悲しいという表現一番ふさわしい表現はどういう姿なんだろうっていうことで、まあ、振りの研究はしますけど、うん、じゃあそれぞれ人形によってあるいはあれによってストーリーによって演目によって違うってことですかねやっぱり。ああそうですね、はい、もう必ず決まってるんじゃなくてその辺はやっぱり自分でも研究されない。ああもう決まってないですね作るたびに。でももう自分で顔を作りながらこの人形がどう動いたら、うん、こんな風に動いたら素敵だろうなとかイメージしながら作るので、うん、作り上がった時に不具合がなければ、うん、もう、まあ、ちょっと音楽がないと、うん、振りは決まらないんですけど、あ、はい、まあ、この人形劇って言っていいんでしょうかね、はい、魅力は何でしょうか。やはり見ているお客様が、うん、まあ、もちろんセリフもないし、そうですね、音楽だけなので目だって動かない。そうですね。だけどそれを見てる方って結構、うん、見てる方が結構想像されるんだなっていうのが分かって、うん、からその方のその日の気持ちに、まあ、沿うことができる表現ができるのかなっていうのはありますね、うん、よく能とか浄瑠璃とか人形劇をあちょっと難しくてねなんて分かんないななんておっしゃる方いらっしゃると思うんですけど、はい、その辺はどうなんですかね。なるだけ分かりやすくしたいと思っています。解説が必要ないっていう方もいらっしゃいますし、でも、うん、解説がないと分かんないという方もおっしゃるので中間を取ってあんまり具体的に説明しすぎず、うん、だけど何もインフォメーションがないっていうのはちょっとね出てきただけ出てきたとこからもうあれは何だろうっていうことになったらもうずっと何だろうになっちゃうんで、うん、なっちゃう、はい、うん、でも大体ですね大体はそのこういう話だったんですかって、うん、私どこにおっしゃるこうお話に来られる方は、うん大体私と一致してます。あ、そうですか。はい。うつかむら。はい。それから化身。化身。どうですか。簡単にストーリーはお話できるんでしょうかね。ストーリーはうつかむらの方はこの通りで。うん、その通りですね。はい。で化身の方はこれはもともと私の師匠が駒ヶ岳の開山祭で奉納した舞になるんですけれども、もともと狐の役は師匠がやってまして山の精霊で里の娘を連れ去っていくっていうお話なんですけど、ただそれだけです。里の娘と戯れて帰っていく、うん、ただ他愛ないそれだけのお話なんですけれど、はいはいはい、まあ師匠は山の精霊っていうことで、まあ、神私はまあ神と神山の神様と思ってやってます、はい、うん、つまり、まあ、山の神様の、うん、と娘が、まあ、普通になんかお祭りみたいなもんですよ、うん、あ戯れてで師匠はの演目は連れ去っていくでしたけど、私は連れ去っていくっていうか、うん、2人でもう、ね、民話でも衣類婚姻団って、はい、動物と結婚する民話とか結構あると思うんですけど、そういう風に仕立てたいなと思いまして、はい、まあ、最後はもう
一緒になって一緒に戻っていくみたいな、はい、去っていく去っていくんですね。あ、じゃあ動物と一緒になったんですね。幸せになったんでしょうかね。幸せにしたかった、幸せな終わりにしたかったんで、うん、連れ去られていくっていうよりは。ああ、なるほど。あ、同じこう連れ去りなんだけど、はい、それは二人にとってとても有意義なことだったという、そういう、うん、まあまあ、なんかそこは見てる方がかわいそうと思うか、うん、幸せそうって思うかですけど、うん、まあ、幸せそう、結局あの女の人は幸せそうだったなと思ってもらえたらいいですね。わ、うん、かりました。今後の予定はどうでしょうか。そうですね、ちょっとね、このことしか今かあの、うん、12月14のことで今年最後の大きな公演なので。そうなんですか。はい、まあこれからもあの、いや今このことしか考えてなくて後のこと考えてないです、うん、もしこの、演目を見て、はい、ちょっとでもこう興味が持ったらどうすればいいんでしょうか。結構まめに、あのまめにでもないですけど、あの、はい、あの百鬼夢雛 の、 あの、はい、サイトの方がございますので、あ、まあ、そちらで公演予定を見ていただけると。百鬼夢雛で検索ということですかね、はい、それで見ていただけると思います。いろんなあの予定がアップされているということですね、はい、来年の予定はどんなふうに。うーん、来年はまだね考えてないです。あ、もう今日明日のことで、はい、全力を尽くして終わってからですね、まあ、来年の、まあ、元旦に門付けの獅子舞を しようと思ってるぐらいです、うん、ありがとうございます。どうもありがとうございました。どうもありがとうございます。